はい、こんにちは、ピースの渡辺です。今日はですね、これ後ろ柄だったんですけども、これなんだかわかりますかね。トヨタのセリカでございます。フロント柄ちょっと見てみようかな。じゃーん、かっこいいね。丸目4灯式のセリカ、オートマのノンターボね。これね、本日買い取りさせていただいたんですけども、このね、看板ある、よくね、私動画で買い取り得意でやらせてもらってますなんてなってるんですけど、本日ね、ありがたいことに買い取りさせていただきました。ありがとうございます。おかくとおはよう。おはようじゃねえな、こんにちはだな。違うな、もう最後だから今日な、今日一日終わりだ。こんばんはです。こんばんはですね。お疲れ様でした。学徒くんは今は何をやってたんですか？はい、YouTube のショート動画を、ショート動画な、最近あのピースのショート動画、学徒担当してな、ちょこちょこな上げてるから、はい、今日はこのセリカの買い取りの、ショート動画、ちょっと上げてたんだな。はい、まあいいや、俺はじゃあこの通常通りの YouTube 動画今撮っていきますね。じゃあおめはおめの仕事やっていいよ。で、このセリカ、なんだっけかな、オートマの、これオートマでーす。走行距離がすごいんです。なんと30万キロオーバー、31万1000キロ乗ってます。でもね、めっちゃ調子いいね、車の感じ的に。再販売用じゃなくて、これはもうパーツ取り車としてね、回ってはいくんですけども、30万キロ、すごいね。30万キロ乗ってでもしっかりとね、元気よく動いてる車でございます。トヨタの車すごいね、ほんと30万キロを超えてでも元気よく動いててさ、ちょっとだけ私も動かしてみた感じね、調子よかったね。走行距離言わないと分かんないぐらいね、エンジンの感じ調子よかったです。外装はね、やっぱ年式なりに痛みはありますけども、平成6年式って言ったかな、もう25年経ってる状態ですね。ピースでしょっちゅう撮ってんだけど、買い取りね、20万キロオーバーでも必ず買い取り、輸出ルート、部品取りルートね、これが完全にそんな感じですね。部品取り、輸出ルートっていう風な感じの車になりますね。とりあえず今日はこの買い取りセリカの方させていただきました。ありがとうございます。それと、ピースでね、買い取りと販売がメインの車でございます。今週末引き渡しの予定の車何台かございます。ありがたいことに、ピースのこの YouTube 動画を見てくださってね、ご来店いただきながらご制約いただいたりね、あとはリピーター様として、2回目3回目って来てくださるお客様だったりね、本当に感謝でございます。本当に一回一回お客様にね、選んでもらった時に、適当な品物は出したくないでね、できる限りのことやってからお客様のお手元に、出せるように日々努力してるつもりでございます。とりあえず今週末引き渡しがこのライフかな、このライフの引き渡しと、あと一番奥にあるあの EK ワゴンかな、ピンク色のちょっと見づらいかな、今週このアクセラスポーツ、これも今週ご制約いただきましたね。ありがとうございます。 NBOX 動画さ、あとムーブ EK ワゴン、この EK ワゴンも明日の引き渡しですね。週末に引き渡しの予定の車です。しっかりと仕上げの方やらせていただきます。ピースでこの YouTube っていうのがね、本当に3年ぐらいも動画配信始まってから経ってます。本当 YouTube を通してつながったお客様ね、たくさんいらっしゃいます。本当に感謝でございます。このミニキャブも明日引き渡しの予定の車ですね。しっかりと仕上げの方させていただきました。距離は乗ってたんですけども、リビルトパーツでエンジンスターターと、あとオルタネーターね、リビルドパーツでファンベルト一式交換しながら交換させていただきました。はい、それとですね、今週は私がオークションの方から買い付けしてきた車、今日届いたばっかなんですけども、こちらオークションから買ってみました。古いです。これはね、わかるかな、エンブレム欠品の状態で、これわかるかなわかるかな、わかる人にはわかる車ですね。これはね、日産のセドリック、グロリアと思った人は思いますね
一緒です一緒です。グルリアもセドリックもまあほぼ一緒なんだよね、車としてエンブレムが違かったり、あと何が違うんだろうな、縦のエンブレムが横のエンブレムが、セドリックこれセドリックだったんですけど、セドリック確か縦のエンブレムだったかな、確かね、ちょっと欠品になっちゃってるんですけど、今回、Y33 のセドリックオークションの方より落札してみました。車検がね1年まではないかな、10ヶ月ぐらい残ってるような車で、いや懐かしくてね、なんか状態が良さそうな感じだったんで、評価点がねこれで4点ついてたんですよね。あ、状態いいかなと思って、平成10年式で7万7000キロのセドリックです。いいね。まあ評価点4点してもやっぱ中古車なんで、エンブレムの欠品とかこの辺の方でね、傷がこれ目立つね、傷があったり、ウィンカーミラー、ウィンカーライトって言ったらいいかな、まあライト部分ね、ここのとこちょっとひび入っちゃってるもんな。この辺とか今交換していこうかなと思ってるところでございました。まあまず今届いたばっかりで、まだ試運転私してないんですよ。試運転して、あとまあ大丈夫であればとりあえずパーツ交換とか修理の方していこうかなと思ってます。エンブレムやっぱ難易度かっこ悪いしね、これもかっこ悪いしね、こんな傷ついてたんでは。でも懐かしくてね、で7万7000キロです、7万7000キロいいよね。昔これの前モデル Y32 っていうね、グロリアセドリック憧れてましてね、免許取ったばっかの時に一番最初に欲しいなと思った車が、憧れた車かな、Y32 のセドリックでしたね。あの時二十歳になってから一番最初乗った車ではないんですけども、二十歳になってからヤフーオークションで Y32 のセドリックをね、個人売買で、その頃まだ車屋じゃなかったからさ、ヤフーオークションから個人売買で Y32 の、まあ、グロリアが買ったのグランツーリースも落札した記憶がございます。もう20年前の話ですけどね、 Y32 のグロリア憧れててね、ガンメタのやつさ、丸め4トンのかっこよかったなあれ。まあそれのアドモデル、本当は Y32 とかもね調子いいの出てこれば買ってみたいなーなんてねちょっと思ってるところではあるんですけど、まあなんせセダンが私ね大好きでね、まあ、この Y33 っていうのも、まあ、なんとなくちょっと新しめのモデルかなって感じはするんですけど、私なんだ今年39になるんですけども、同じぐらいの世代の方だとなんとなくねまだちょっと新しめのセドリックだねそんな感じがあるかな。 Y31 とか Y32 とかね、その辺のがドンピシャな世代でございます、私なんかはねまあ一応とりあえず、まあ、これ今から試運転動画かけながら、パーツの手配かけたりしてね仕上げていこうかと思います。販売用に、まあ、そうか、レンタカーとかにしちゃおうか悩んでるところでございます。乗りたいんです自分で、ね、懐かしの高級車でございます、 Y33 セドリック、かっこいいね、本当にかっこいいね。欲を言えば丸目4灯のグランツーリスモが好きです今回プロワンも買ってみました。まあまあとりあえずね、まあ、こんな感じで、今日はね車の買い取りと、あとこんな仕入れとか、まあ買い取りも仕入れも同じですけどね、あと販売した車の仕上げ業務などね、今日も車のこといろいろやっておりました。ピースはね販売と買い取りがメインの車屋でございます。私のねもう車屋をなんでやってるか、いい車を安く乗りたいっていうところから私は車をやってるんですけれども、まあね車を少しでも安く買うのにはと思って車屋になればいいのかなと思ってさ、ほんで車屋になって車屋を今ねもう15年ぐらいやってるんですけども、まあやっぱり憧れのセダンです、高級セダン、こんなのも調子いいの出てきたんでね、ちょっとオークションから買ってみました。まあまあ楽しみながらね仕事をやっていこうと思ってさやってます。まあ、一応あと週末、明日明後日土日でございます。車の方もね店頭の方にいろいろ並んでますんで、足代わりの軽自動車たくさんございます。何かねお探しの方いらっしゃいましたら、どうぞ低価格車専門店ピースよろしくお願いいたします。バイバイ。